楽しそう。楽しそう。すごい。すげえ楽しそう。あおー。そういいですか。いやどうも。どうもお疲れ様でした。お疲れです。あ、どうも。リンドさん。炒め物。もうちょい長いの。串谷。半身浴。オッケーっす。あざっす。なんかろうそくどうたらこうたらって言ってましたよね。キャンプファイヤーできないからみんなでローソクをつけてる。映えするとこが流行ってる。ちょっとじゃあ試しに。しかも絶対
そういうですね。いやどうも。どうもお疲れ様でした。お疲れです。あ、どうも。リンゴさん炒め物。もうちょい長いの串谷。半身浴。オッケーっす。あざっす。なんかろうそくどうたらこうたらって言ってましたよね。キャンプファイヤーできないからみんなでローソクをつけてああ楽しそう。すごいすげえ楽しそう。あー